10月31日と11月1日の2日間、松山市総合コミュニティセンター子ども館で第21回青少年のための科学の祭典松山大会が開かれ、多くの人が訪れました。これは時代を担う子どもたちに科学の楽しさを知ってもらうことで、科学技術に興味を持ってもらおうと、青少年のための科学の祭典松山大会実行委員会が開いたものです。会場には実験工作など43のブースが設けられました。青少年のための科学の祭典というもので、今年で21回になります。で、意味合いは小学生中学生を中心にしてですね、科学体験、楽しい科学体験をしてもらおうという催しです。まずサイエンスショーという、たくさんの人に科学的なことをやって驚かせるというようなショーがあります。それから科学工作教室といって、これは実際に何かを作るという催し物。それからあとたくさんの展示ブースがありまして、これは小学校、中学校、高校のあるいは大学の先生方がそれぞれ得意なことを持ち寄ってですね、いろんなことを体験してもらおうということで、例えばちりめんモンスターを探そうというような、これはちりめんの中に、他の生物が混ざり込んでまして、それを探すというような行事であるとか、あと顕微鏡、特に今年はですね、電子顕微鏡という非常に高価な機械を持ち込んで観察してもらっているところもあります。小学生あるいは幼稚園生を親御さんが連れて来られるということで、体験をして楽しんでもらえば今後につながると思う、そういう行事ですね。来場者は科学を利用した工作などに楽しそうに取り組んでいました。